薪ですね。これはね、ワイルドマンで売ってる薪です。マッキッキっていうやつですね。マッキッキっていうやつを買ってきました。これ薪ね。まず薪を、これをこうやってね置きますね。でこうやって置いて、左手で持ってこれ叩く。お、割れてきますね。うまくいきますね。バトンうまくいきました。バトンね、バトンやってます。まずこれから始めてですね、ヘビーデューティーじゃなくて大丈夫ですね。これすごいですね。すごい力ですね。いきますね。この薪を作りたいと思います。これね、もういいのができてきましたね。バトン、これいいっすね。意外とね、これちっちゃいですけどね。あと今度この薪ですね。真ん中からお、硬いなこれ。節があるかな。節があるのか、硬いですね。これちょっとはめて、お、いきますね。いきました。無理やりなんとかいきましたね。でこれですね、いきますよ。やっぱりモーラーすごいですね。このお値段でお買い得ですよね。これ100均ですからね。100均。結構100円ショップの綿棒こんなになっちゃいますけど、いいですねこれね。結構ね使えますよ。100円ショップの綿棒、ダイソーの綿棒ですからね。これバトンがね、まあこういう木でバトンしてもいいんでしょうけど、ちょっと木でバトンしてみましょう。例えばここら辺はちょっと割れやすいような気がする。これを、これですね、これでバトンする。ああ、こっちの方が全然楽か。木でバトンした方が楽ですね。ダイソーのよりやっぱりこっちの方が全然楽は楽。木でバトンすればいいから、ダイソーの買ってくる必要なかったからね。これ楽ですね。いっちゃいますね。こうでいって、いいかな。もうちょっとね、これだけあればね焚き火できると思いますんで、これやっぱりこれよりね、普通その薪でやるってのがいいですね。めんどくさいね。これなんかもね、例えばこれでかい薪だから、ああこれ硬い。これなんでこれ割れないんだろうね。木が詰まってるからですかね。こういうの割れないですね。でじゃあですね、ここで次はですね、これですね、これを作って、あ、なんかいかないですよね。うまいじゃんって、うまくないですよね。これ、あ、こたててるじゃない。どうでしょうね。これでいいんですかね。ちっともうまくいきません。つい力入っちゃうんですかね。フェザースティックって言えるんですかね。ちょっとなんかね違いますね。よく見たんですけどね。じゃあちょっとね、もう一回言ってみたいと思います。
ギブアップ。ダメですね。ほらね、これやっちゃうんですよね。せっかく作ったのを最後の力入るんですから、これでいっちゃいますよね。なくなっちゃうんですよ。とまあ井桁に行くんで、これここ置いといて、あと井桁に組みますね。井桁に組む。井桁に一応組んでって、井桁に組みます。結構高く組んだ方がいいかもしれない。一応準備できましたので、もう一回ですね、これを使ってこう削ったんだよ。こういっちゃうですね。まだあります。ここ置いておきまして、それでこれの細いやつ、多分うまくいかないでしょうね。なんかイメージと違うんですよね。ビデオ何回も見たんですけど、細くないなこれ。これをこう束ねておいて、こう束ねてこうやっておくと。で、そっちまでこうか、こうです。こうすると、これはあんまり吸ったことないですけどね。全然つかないよね。こんなことやったってダメなんかな。本当にこれだね。これ薄いやつです。薄いやつ、薄くねえんだな。じゃあね、ちょっとこれに直接火がつかないな。面白いですね。じゃあちょっとここで待ってないよね。ちょっとつかないですね。これダメですね。ギブアップ。諦めっか。これなら火つくかな。
いきましたね。これでなんとかここにこう入れますね。どうでしょうかね。火つくかどうか。結局ねこれ使っちゃいましたね。これで、やってきますね。スチール。いやこのままちょっとやっといてみましょうかね。これ自分の削ったやつですね。うわこれ薪に火がついたみたいな感じですね。やっぱりファイヤースチールいいですね。 OK 成功みたいな感じですけど、いやーダメでした。結局この朝霜が出てきちゃいましたね。朝霜みたいで、いやーだけどなんかねこれ煮えたにするのは燃えますね。これ本当に燃えてますもんね。で今度こうもう薪がねこうなってくればということで、こういうのをねどんどん上からやるっていうのも OK っていうようなことですね。かなりのあれなんて熱いやけどしちゃう。いやー参りましたね。やっぱりね、いやーフェザースティックだけでつけるっていうのは難しいですけど、この鋳型のこれはつきますね。これもうほとんど薪がついて、いやーどうでしょう。これちょっとねできました。いやスティックね。うわ、こったダメだ。もう焚き火がねつきましたね。これかなりすごい勢いで燃えてますね。うわすごいですね。しかしすごい勢いで燃えてます。いやーあったかいなー薪は。まあすいません、これ使っちゃいました。いやー使わないつもりだったんだけどな、つかなかったですね。やっぱりファイヤースティックうまく使わない。でもね今日気持ちいいですね。こんなにこの前みたいなねあれと違ってこれ使わなかったです。これも大丈夫かな。かなりね。これがね結構役に立ちましたね。バトンするのにもいいしね。これねちっちゃいんですけどね。うわこの薪は燃えねえかな。今ねでかい薪をちょっと今上に乗せてますけど、こんな気持ちよく火がつくもんなんですね。
まあフェザーでつけたかったですけど65点です。それでは CM に入ります。